ハッピーテールでは猫脱走注意のステッカー販売を開始しました。14種類あります。この後、一時停止してご覧ください。売上は保護活動費となります。ご協力ください。ご購入はハッピーテールのホームページからお願いいたします。ご支援よろしくお願いいたします。